おいで。お座り。座ってる。風船。風船。風船。あー、いいか。よーし。いいか。あー。いいか。いいか。さらちゃん何してんの？さら、さら、何してんの？さら何してんの？さらの顔が見えへん。噛んでる。噛んだ。あー、ダメだぞ、噛んだら、さら。さら、そうじゃないよ、さら。パパのよ。パパ話したら。ね、パパ話して。ねえ、もうこれだよ。なんであそこいんの二人は。話してって言ってるよ。ねえ、ダメだ、噛んだら、さらは。話してって言ってるよ。さら。触れた。さから触れた。あら。噛んじゃダメだぞ、さら。噛んじゃダメ。なんかダメだよ。